にちは。こんにちは。広報細田でございます、はい。緊急的に動画を回しております。はい。今 UK と2人でラーメン食いに行って、はい、その帰りですね、はい、ごちそうさまでした、はい、4月23日、はい、今日ですね。で、なんで回したかっていうと、はい、これ皆さんもう気づいた方は気づいてるかもわかんないですけど、そうです今もっか修理してるミライスクリーン、はい、が一応塗装も終わって、はい、バラバラにしてた組み付け、はい、当然紙が悪いところ全部直してくれて、はい、でドアもちゃんと開け閉めできて、で、まあ、ヘッドライトテール全部ついて、で今その車でラーメン食いに来てると、はい、でなんでこの車乗って行ったかっていうとこなんですけど、はい、結局この車事故車のを要は誰かがこう直して、はい、でその状態がすごい悪くて、でそれをさらにちゃんと直すっていう風にして、やってるんですけど、まあ、足回りとかエンジンの部分とかその辺はチェックして大丈夫だってことで、点検は済んでるんですけど、はい、こういう車ってぶっちゃけ試運転するのが一番早いですよね。そうですね、はい、アライメント取ったりそういうのいろいろ足回り見る方法はあるんですけど、まあ、どのつまり一回乗ってみる、乗ってなんか異音がないかとか、まあ、こういうのが動くかとか、ウィンドウが動くとか、はい、いうのは、まあ、自分で一回乗ってみて、一連のウィンカー出してみたり、ハンドル切ってみたり、アクセル踏んだり、ブレーキ踏んだりして、まあ、異音がないか、感触がおかしくないかっていうのを、今確認してると、はい、いうことです。はい、で今のところ、息死も全然問題なくて、はい、というか、むしろ絶好調。まあさすが1万キロやったっけこれ、1万キロだけあって、はい、うん、めちゃくちゃ乗り心地もいいしスムーズです、はい、快適で、そこでちょっと今日はカメラを回した理由2つあります。はい、まず1個は今回このミライースをオークションで買ってきました。はい、で事故ってのは分かってました当然、はい、でどんな事故かも分かってた、はい、で買って、でそれをまあある程度補修はせなあかんだろうなという予測の上で仕入れて、はい、で当然そもそも最初に台車で使うという予定だったんで、はい、別にこれをまたオークションに出したりとか直してでまた転売したりとかいうことは一切考えてないと、はい、いうことは先に言っときます、はい、けどもコメントですごいいろんな意見が出たのが、はい、ある意味すごい嬉しくて、はい、あそういう見方もされる方もいるんだなっていうのも実はあって、はい、うん、で間違いなくそのコメントしてる来てくれる方は同業者なんですよね、はい、で当然同業者の人が見てるっていうのも嬉しい話だし、はい、うん、興味がなかったら見ないだろうしうちの動画。そうですね、うん、だからそのいいコメントも悪いコメントも含めてうちのチャンネルのファンということで僕は認識してるんで、はい、その点においてはありがとうございますと、この場を借りて、はいはい、お礼を申し上げます。で、その意見に対してなんですけど僕がちょっと思うところがありまして、はい、これは、伝えといた方がいいのかなと思って、でさっき UK にも話したんですけど、はい、まずなんだろう、一番分かりやすいコメントで言うと、いや安い車買ってきて何ケチつけてんねんというのがあったんですけど、はいはい、これって本当にケチつけてるわけでも何でもなくって、分かりやすい言い方すると、高級寿司屋の大将が100円寿司行って、はい、ようこんな寿司出せんなって動画回してるような感覚なんじゃないかなと思うんですよ。いやそういうことじゃなくって、高い安いはあるし、クオリティっていうのはそれぞれ会社によって違うのもそんな当然、多分うちのチャンネル見てる人はみんな分かってるし理解もしてるだろうと思うんですよ。当然僕も理解はしてるんですけど、ただその一方で、はい、いや人が乗る車、最終的に乗る車なんだからやっぱりきちっと直した方がいいんじゃないかっていうコメントもあったんですよね、はい、でそれって僕の中で両極端なんですよね。両極端な意見で、どっちも言ってることはどっちが正解とか不正解とかいう話ではなくって、ただ僕はこの後者の方の意見なんですよ個人的に、はい、でそれは何でかって理由があって、今日ずっとそのコメントを見ながら考えてたんですけど、はい、うちのチャンネルってぶっちゃけその会社がそこそこの規模になって、はい、で高級車が入ってきてっていうところからスタートしてるんで、はい、多分僕がそもそもスタートの時点からめちゃめちゃいい車をやってて、めっちゃいいブースがあって、めっちゃいいスタッフがいてて、はい、でやってんじゃないかって、多分一番大事なところがズボッと抜けてるような気がするんですよね、そういうコメントする人って、はい、っていうのも
僕一番最初そもそも結構そういうどっちかというとおこし屋に近い方の仕事やったんでしかできなかったんで、はい、っていうのも設備も全然なかったし、はい、当然スタッフもいないし、で最初に UK おったよね、はい、うん、だからこそ今言えるなって思うんですけど、堂々とそんな完璧ではなかったんですよね。ただ完璧じゃない仕事をしながらも心のどっかでこれ大丈夫かなとか、はい、こんなんでいいんかな俺とかは常に思ってましたね、はい、それは今でも持ち続けてるし気持ちの中で、はい、毎回仕事に対してプライドと自信は持ってると言いながら反面これもうちょっとこうした方がいいんじゃないかなとかいうそのインプットっていうかアップデートっていうの、はい、いう気持ちは常に持っとかないとやっぱりそこでクオリティっていうのはストップしてしまうような気がするんで、日々材料が変わったりとかいろんな設備が出てくるんでそれにもすごい興味が湧くし、はい、で本当にその自分の技術とその設備がマッチしていいものを作れるんだったら投資しようって今でも思うし全然、はい、だからなんていうかな、俺らはこんな仕事しかしてさせられてんだよみたいな一方そういう風にも僕の目には映るんですよね、そういう人たちって。だからやっぱりどっかでそういう人たち技術者同じ職人じゃないですか、はいはい、は本当にオークションで事故車買ってきてもしくは元請けみたいな業者が買ってきた車を、まあ、これぐらいでしかもこんな期間で短時間で安く直せって多分言われてるんでしょうけど、はい、まあ、そういう仕事がしか今は現状としてはできない、それやることで精一杯なのはなんていうんですかね、自分ごとというか我がごとのように分かるんですよ、はい、ただだからといってそのやっぱり心のどっかではこの今回のこの車に関してもそうですけど、はい、これでいいかなって思った上で出してってほしいなっていう気持ちはありますね。だこれで完璧や、よっしゃ、いけって動画でちょっと冗談っぽく言ったりもしてましたけど、さ あれはもうその、なんていうかな、動画を盛り上げるためじゃないけど、まあ、別にその包み隠さず日常の会話として言ってるだけの話であって、はい、心の中では僕も神ももちろん、いや、いろんな状況があって、多分こういう仕事になってんねやろうなっていう、まあ、業界の闇とまでは言わんけど、はい、闇でも何でもなくて、これが現実で、どんな仕事でもあると思うんですよ。はい、しょうもない仕事しかできひんとか、今はまだ自分に実力がなかったり技術がない場ないその期間は、はい、やっぱりみんなが嫌がる仕事も最初はせなあかんやろうし、はい、でそこからこう見出せるものっていっぱいあると思うんですよ、はい、だから時間がないからこんな仕事しかできないとか設備がないからこんな仕事しかできひんって言うんじゃなくって、はい、やっぱり心のどっかでやっぱりもうちょっと工夫しようとか動画でも言ってますけど、マスキング一つにとってもその伝わってくるわけですよ、はい、うん、時間がない中で頑張ってやったなっていうのはそのやり方見ればわかるし、はい、ただその努力をする気がないんだろうなこの人はっていうのはもわかる、逆に言うと、はい、だからやっぱりその仕事に対する向き合い方じゃないですけど、はい、同じ職業としてはまあ一つのこう希望を持って、はい、いずれはちゃんとした車したい、まあ、僕でいうところの昔は、まあ、UK がしてると思う、アメ車やったりとか、はい、結構みんなが嫌がる仕事を最初やってました、はい、だけどいや最終的にはフェラーリとかそういうベンツとか BM とかやりたいっていう気持ちがあったし、はい、その周りにも言ってたんで、はい、まあ、10年かけてやっぱこういう風になってますよね。実際フェラーリも入ってくるし、はい、ベンツも入ってくる、当然のように入ってくるし、それは多分ちゃんと理由があってその設備のせいにしたりとか時間がないとか予算が取れないとか元請けからも無理やりこんな仕事持ってこられんねんっていう、まあ言ってしまえば逃げですよね、はい、いうのはしないように自分の心の中にこう置いといて戒めて自分を、いやこのままじゃ終わらんぞというこう反骨精神でやってきたからこそあるわけで、はい、まあ、今だけ見ると多分めちゃめちゃなんなんみたいな、まあまあそうですね、うん、思ってしまうのも分かるんですけど、はい、やっぱりその見える部分だけ見て判断するんではなくってもうちょっと想像してほしいっていうのと、はい、僕はその完全否定してるわけではなくってそういう風な気持ちでもって仕事に取り組んでくれる人が一人でも増えればいいんじゃねえかなと思ってます正直、はいはい、これが1点、はい、言っときたいってこと、はい、で第2点の前にもう1個今増えた、はい、これクーラーのコンデ
デンサーガス入ってないな。入ってない。そう、暑いな。暑いですね。そうです。水かいてきたわ。で、窓開けると風切り風の音で音声が悪くなるから、ちょっと我慢します。はい、はい、我慢しましょう。で、最後にこの車、はい、あのね、ぶっちゃけこれ動画に出そうって、そもそも動画を出すために買ってきたとかでも何でもないんですよ。そうですね、本当にうちって日常茶飯事、こういう事故を中途半端に直した車とか事故現状を買ってきて、それをきっちし直して販売することもあるし、当然それを台車に使うことってありますよね。はい、でやってるんですよ、日常的に。だから別にこれが今回特別うちにとってうわびっくりしたっていうわけじゃないんですよ。そうですね、うん、びっくりしたのはびっくりするけど、毎回びっくりしてるっていうだけで、はい、そうですね、特にそんなになんか、ひっくり返るようなことではないんですよね。はい、で今言ったそのさっき1点目で言ったことが、まあ、一つちょっと動画で何か撮りたいなっていうのがあったんで、はい、まあ、この車を使って撮れんじゃねえかな、伝えれんじゃねえかなっていうので、まあ、ちょっと4回5回に分けて出してると、はい、でもうそろそろ終盤にかかってると、はい、で本当に意外やったのがコメントがもう面白すぎて、面白いっていい意味でね、はい、嬉しいし、でやっぱりこのミライスどうなるんですかとかね、未来このミライス君は BIC に来てよかったですねっていうコメントがね、はい、もうめちゃめちゃ嬉しくて、はい、で一方でちょっと若干自分の中でプレッシャーにもなってたんですよ。どうしようと。ほうほうほう。これだって正直な話、はい、動画に出す必要ないっちゃないやんか。まあ普通に考えりゃ分かるけど、はい、こんなやりにくい仕事、はい、人が直してどうしようもない、もうよほどの技術がな、経験がないと直せないような車をね、はいはい、実際それは当然無事故のやつより安いですよ、はい、安い状態で仕入れて、でそれをどこまで直せるかっていうのをね、はい、まあ、言い方がちょっと適切かどうか分からへんけど、自信がなければ取れないわけですよ、出せないわけですよ、まあまあ、世界中の人が見るわけですから、はい、で僕の知り合いも見るわけですし、はい、でこっからが大事なんやけど、もっと言うと、はい、僕のお客さんもこれ乗るんですよ今後。乗りますね、台車として。そう、はい、でこれから YouTube めちゃめちゃ YouTube 見てきましたっていうお客さんも今来てるでしょ、はい、そのお客さんにこれ1台しかないから、はい、まあ巡り順番になるけど、はい、タイミングが合えば普通に貸すわけですよその人にも、はい、っていうことはどうなるかっていうと見られるわけですよ、見られます、この車、はい、めちゃめちゃで乗るし、はい、あれこれなんかハンドルいかんねねとかそうです、あれ動画で完璧に直したって言ってたけどこれなんか直ってなくないとか、はい、いう可能性もゼロじゃないわけですよね。そうですね、はい、でも考えてみてください、これを動画に出さずに何も言わずにお客さんに貸せば、はい、あっきりそんなこと分かんないじゃないですか。分かんないですね、台車だって車やし、はい、機械もんなんでトラブルあることだってあることやし、はい、レンタカーでも壊れるときは壊れますから。そうですね、うん、だからそこでやっぱりその自分の中でこの車をきちっと直す、はい、でお客さんに見てもらいたい、はい、であここの仕事やっぱ台車きちっと直すのこれすごいなって思われるような仕事をしてるっていうのを、はい、まあ全員は無理やけど、はい、台車として貸し出しさせてもらったお客さんが、まあ、感じてくれれば、はい、まあ、名物台車みたいになればいいかなっていうのがあったりしてたんですけど、はい、これ正直言います、はい、ダメっすね、もうこれ先言っときます。ダメですか、うん、もうこいつでかい口叩きやがってって後で言われるの嫌なんで、はい、もう先に言っときます、はい、仕上がり気に入ってないです。気に入ってないですか、はい、おう、うん、はい、っていうのも板金は完璧だったんですけど、はい、やっぱりその前の板金がちょっとひどすぎて、はい、実際歪みを最後まで抜けきれなかった、はい、だからもう新品に変えてしまえば全然楽勝だったんですよ、はい、中古とかにね、ドアとかバンパーとかね、トランクなんか変なことになってたんで、はい、それ後々明日にも出しますけど、はい、だからそこはやっぱりかけれる時間と予算がやっぱある程度その一定ラインがあるんで、はい、何でもかんでも時間かけてね、お金つぎ込んで買うのは誰でもできるじゃないですか、はい、そうです、それだったらもう新車買えようっていう、元々そう無事故買ったらいいなっていう話、はい、うん、だから直した状態でもやっぱり普通の車よりコストを安くで、きちっとした仕上がり持っていくっていうのがまあゴールなんで、はい、やっぱそこに向かって短時間、着手しだして多分4日5日ぐらいかな、実動でこの車に紙がばらし出して、で UK が首付けしてくれたり、はい、まあ工場が手伝ってくれたり、はい、タックンがやってくれたん、はい、
はい、で、オレット部長が塗装したりするのも、時間も全部ひっくるめてたもん、それぐらい。そうですね。だからざっくり1週間ですよ、土日も入れて。はい。乾かす時間とかね。はい、それもしかもこの車に全員が突っ込んでたわけじゃないですか。その間何十台って他の仕事しながらの、はい、他の、当然、日常っていうか、業務、普段の業務やりながらの、はい、やったんで、はい、でもそれって結局結論言うと言い訳やんか。忙しいか、そうなの。俺の車も一緒やんってなるやん、はい、お客さんも預けてんの。だから代車やから忙しいから時間がなかったからお金かけれないからっていうのは当然言いたくなかった、はい、けど、はい、やっぱりなんていうんですかね、もうそもそも僕一番最初に思ってたんですけど、はい、色も悪いんですよこの車、まあ、水色じゃないですか。そうですね、不人気な色なんですよね、はい、やっぱ白とか黒とかの方がかっこいいやんか、はい、普通に考えて。まあまあまあそうですね、だからその色ってやっぱ塗装師からすると大事なんですよね、はい、色もパッとせえへんし、はい、なんか歪みも残って、そのいわゆるホコリが多いとかタレとかそういうのはないんですけど当然、はい、いつも通りそこはうまくいったんだけど、はい、やっぱりその前の板金引きずってしまった、その前の人の板金を引きずっ、はい、痕跡が残ってしまったっていうのがちょっとあったのと、はい、でまあ僕の中であれですね、色ですよね、水色っていうのはちょっと痛いなと思って、はい、なんかこの車時間かけて、まあ動画にできたっていうのは一つ、はい、功績としてあるんだけど、はい、ぶっちゃけその自分の中で納得できるようなものではないかな。ほー、うん、だからもうこの動画って一回出しちゃってるから、はい、ここでパッとこうもうやめることもできるんですけど、はい、あの未来図どうなったんだろうみたいな感じで、はい、空中分解みたいな感じで、はい、それって自分の中でないんでね、はい、やっぱり最後まであの車どうなったんだっていうのは見せるのが BIC チャンネルじゃないですか、はい、うん、なんでそこのところは今日ちょっと結末っていうか結落ち、はい、ですよね、をつける前に先に伝えときたいことだけ伝えてからオチに入った方が、まあみんなスッキリするんじゃないかなと思って、はい、ああ BIC ってやっぱりこうかというところをちょっと自分の中で、まあ、オチをつけたいなっていうのが今回撮った動画の意図です、はいはい、であとそう、はい、やっぱり神ってすげえなーっていうのも改めて今回実感したっすね、はい、やっぱりね板金がうまくいってなかったらいくらやってもダメっすね。あ、うん、そうですね、上からやっても、はい、特にこういう超高力鋼板、はい、まあ、やっぱりしっかりその土台がしっかりしてないといくらその上から刃入れようが、はい、サフ入れようがダメっすね。鉄板が動くんで、あ、やっぱり歪み、僕のいつもやる歪み取りっていうのは通用しない、相手が動くんで、はい、鉄板がねっていうのは改めて痛感したっていうか、昔思い出したっていうのが正しいかもからね。ああ、こういう仕事やってたなっていう時期があって、はい、でまあ当然クオリティも求められてないし金額も安かったし、はい、まあ、そういう時期もあったんで、まあこういう仕事に対してどういう仕事、そのリカバリー、はい、どこまで通用するかっていうのを自分の中でちょっと一応自分のプライドをかけてやる、はい、でいつも言うように自分が修理した車、はい、もしくはドアだったりワンパーだったりフェンダーには裏にサインしてもいいように、はい、自分の一つの作品だと思ってやりなさいって言ってるんですけど、はい、今回この車に神のサインは入れていいと思うんですよ、はい、ただちょっと僕のサインは入れられへんなと、このままでは入れましょうそれも一応入れていた方がいい、ちょっと細までしか入れられない、はい、細川になりたいな。あ、そうなんですよ、はい、まあ、頑張ったんですけどね、はい、まあちょっとずつまた時間取れたら、はい、うん、手直し、はい、しようかなとは思ってます、はい、うん、まあとりあえずパッと見は綺麗になってるんで、はい、台車待ってるお客さんもいてるんでね。そうですね、うん、とりあえずこの車はすぐに稼働さすような形で、はい、行こうかなと思ってますね、はい、久々ですね、こんなにやきもきするの、やきもき仕事をして、あ、お金もらう仕事も台車直す仕事も自分の中で塗る
っていうのは一緒なんで、はい、どんな時も全力でやるようにはしてるんですけど、はい、大体よっしゃ決まったって終わらすんですよね、はい、今回に限ってはちょっとあれなんか気持ちよくないなみたいな、はい、まあいろんな複合的な要素が絡んでるんですけど、はいですね、まあちょっと暑いから降りようかとりあえず、はい、暑っ暑っ、あー涼しいですね、めっちゃ涼しいということでね、はい、まあ緊急的に動画回してるんですけど、はい、明日、はい、最後の本編、まあ最後の塗装してるシーンだから、はい、踏み付けしてるシーンを、はい、上げようかな、はい、どこが気に入らないかとりあえず教えてもらっていいですか。あ、どこが気に入らない、はい、気に入らないとこ、いや一番明確に気に入らんのは、はい、大体立て付けとか全部直ってる、一番気に入る、あそうですね、立て付けとか直ってますね、全然秋とかも全然大丈夫し、はい、一番気に入らないのはここっすね、はい、塗り忘れてました、あじゃあここにサインを書きましょうほんまですね、ここだけ色が、あそうですかだからこの辺塗り直しが入ってくるんで、はい、そうするとスカッと気持ちも晴れるんかなと思ってます、はい、ではいってらっしゃい、また見てね、バイバイ、チャンネル登録もよろしくね。